前です。今回はまたリクエストレッスンの動画を撮らせていただきました。今日は何々してくださいっていうセンテンスパターンを教えたいと思います。では、Let's start! は新しい単語からいきますね。今回教えるのはすべて動詞です。はい、verbs です。はい、動詞の基本形です。はい、サビというのは言う、say、tell のことです。サビです。いいですか？はい、次はコハっていうのは取ります。get のことですね。コハです。はい、次はスラというのは write 書くという意味です。スラです。いいですか？はい、その次はバサというのは読みます。読むという意味です。いいですか？はい、次はルトというのは料理する、作るって意味です。ルトです。はい、でタワンというのは電話する、それとも呼ぶって意味です。はい、タワンです。はい、次はバヤッというのは払いますのことです。バヤッです。はい、next 取れません。はい、次はリニスというのは掃除するって意味ですね。リニス、クリーンのことです。はい。次はボカスというのはフィリピン語では2つの意味があります。1つ目はオープン、開けるって意味です。で、もう1つの意味はオンです。つける、電気をつけるのオンです。いいですか？はい。次はサラドというのは閉めるって意味です。で、パタイというのは消す、それとも殺すって意味です。ちょっと恐ろしい。はい、いいですか？で、最後はビリというのはこの前習ったことがあるんですよね。ビリっていうのは買うって意味です。はい、以上です。よくわかりましたか？では文法の方に行きたいと思います。今日のセンテンスパターンはこれです。パキです。パキというのは日本語で直訳direct translation 直訳すると何々してくださいって意味です。いいですか？では文を作ってみましょう。まず使う動詞はボカスです。ボカスというのは2つの意味がありますよね。開ける、オープンとつけてください。つけるって意味です。電気をつけるって意味です。いいですか？で、このボカスをこの開けるとつけるを開けてくださいとか、つけてくださいにするのにボカスの前にパキをつけたらいいです。簡単ですね。パキプラスボカスですね。パキボカスになります。で、パキボカスになるとつけてくださいとか開けてくださいという意味になります。本当は私はこれを作ったんですけど見にくいかなです。もう一回説明するとパキプラスボカスですね。パキプラスボカス、パキボカスです。開けてください、つけてくださいって意味です。はい。では文を作ってみましたが、カードはよく見えるかどうかがちょっと心配です。これですね。読みます。パキボカスナンビンタナです。パキボカスナンビンタナです。で、パキボカスは開けてくださいって意味ですね。で、ナンは助詞のをです。前に習ったことがあります。で、ビンタナは窓って意味です。で、日本語にすると窓を開けてくださいって意味ですね。フィリピン語は日本語と違って先に来るのは動詞です。verb です。だからここに先に来てるのはパキボカスになっています。わからない人たちのためです。はい、いいですか？もう一回読みますよ。はい、パキボカスナンビンタナ。パキボカスナンビンタナというのは窓を開けてくださいって意味です。いいですか？じゃあボカスはもう一つに意味があると言ってました。それはつけてください、電気をつけてくださいって意味です。ではその電気をつけてくださいというのをフィリピン語にすると、まずはビンタナを消しますね。で、電気というのはイラオです。イラオで、言い方としてはパキボカスナンイラオになります。パキボカスナンイラオです。 Turn on the lights って意味です。いいですか？それとも先のパキオンナンイラオでも OK です。パキボカスナンイラオ、パキオンナンイラオ、全部両方とも電気をつけてくださいって意味です。いいですか？はい、せっかくなので私が先に全て紹介した
動詞を使って例文を作ってみました。では今から教えます。はい、まずはこれですね。ルトです。ルトは料理するって意味です。読みます。パキルトナンイスダ。パキルトナンイスダです。パキルトというのは料理してくださいですね。で、イスダっていうのは魚。っていうのは日本語で魚の料理をしてくださいって意味です。魚の料理をしてくださいって意味です。いいですか？はい。で、次はパキサビカイマヤ。パキサビカイマヤ。パキサビっていうのは言ってください。言ってください。You tell, say のことです。私の発音が悪いかもしれないんですけど、言ってくださいって意味です。ここに漢字を書きます。で、カイマヤは、マヤは私ですね。で、カイはにって意味です。パキサビカイマヤ、マヤに言ってくださいって意味です。教えてくださいって意味もあります。いいですか？パキサビカイマヤです。はい、次はパキガワナンホームワーク。英語入ってますね。本当は宿題っていうのはフィリピン語では、タクダンアラリンって言うんですけど、でもタクダンアラリンに言う人は多分少ないと思うんで、ホームワークにしました。パキガワナンホームワーク。パキガワっていうのは作ってくださいって意味ですね。やってくださいって意味もあります。で、ナンはウです。ホームワークは宿題で、こうは私のです。私の宿題をやってくださいって意味です。パキガワナンホームワークです。はい。で、次はパキバサです。バサは読む、read のことですね。パキバサナンリブロ。リブロは本という意味です。本というのはフィリピン語にすると2つの言い方があるんですよ。リブロ。多分これはスペイン語だと思います。で、アクラッ、もう一つの言い方はアクラッです。パキバサナンリブロ。パキバサナンアクラッ。本を読んでくださいって意味です。いいですか？では、あともう少しです。次はパキバヤナンレンタ。パキバヤナンレンタ。レンタというのは家賃っていうことです。家賃という意味もあるし、車をレンタするときの、払うお金もそれもレンタっていいんです。パキバヤナンレンタなんですよ。正しいです。ちょっと疑ってました。はい。パキバヤナンレンタ。家賃を払ってくださいって意味です。パキバヤナンレンタです。いいですか？で、次はpakisulat ng pangalan mo. Pakisulat ng pangalan mo. Pakisulat というのは書いてください。で、pangalan は名前。で、mo はあなたのです。あなたの名前を書いてください。Pakisulat ng pangalan mo. Pakisulat ng pangalan mo です。で、住所にすると Pakisulat ng address mo です。英語のアドレスを使います。はい。で、次はPakitawag si Maya. Pakitawag si Maya です。マヤを呼んでくださいって意味です。ここに来てるのは、人の名前だと前につけるのは si ですね。si Maya になります。前にこれ説明したことがあるんですね。si Maya 必ず si Maya です。si Maya、名前忘れました。シプリンス、シマイマイとか全部シが来てます。いいですか？パキタワグシマヤっていうのはマヤを呼んでくださいって意味です。いいですか？はい、次はパキサラドナンピント。パキサラドナンピント。パキサラドナンピントというのはドアを閉めてくださいって意味です。パキサラドナンピント。さっきのビンタナも使いますよ。パキサラドナンビンタナ。パキサラドナンビンタナというのも、窓を開けてくださいって意味になります。いいですか？あと最後の2つです。イエーはい。パキパタイ。パキパタイ。パキパタイっていうのは消すって意味ですね。パキパタイナンイラオ。電気を消してくださいっていう意味もあるし、パキパタイナンイピス。殺すっていう意味もあるんですよ。このパキパタイというのは消すと殺す。で、パキパタイナンイピスというのは、ゴキブリを殺してくださいって意味です。恐ろしいです。いいですか？パキパタイナンイラとパキパタイナンイピスです。で、最後になりますが、パキクハ
です。パキクハっていうのは取るっていう意味ですね。パキクハng baso。パキクハng basoっていうのはグラス、コップ、グラスを取ってくださいっていう意味です。グラスを取ってくださいです。パキクハng basoです。はい。以上です。今日のフィリピン語のレッスンはここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてください。フィリピン語にすると、pakisulat sa komento box. Maraming salamat po. Paalam!